かメールさ20時45分って送ってんけど、もうご飯食べたいから始めちゃった。いただきます。今日はサラダを買ってきました。大好きなサラダ屋さんのサラダ買ってきた。こんばんは。髪結んでない方が可愛い？下ろしてる方が可愛い？もしや。これでいっか。いただきます。なんかさ一人暮らししてたらさ、ご飯食べるのさ寂しいから一緒に食べて。ごめんね。最近配信でご飯食べすぎよな。絶対さ食べる配信さ苦手な人もいるよね。絶対ごめんね。どっちも可愛いよって。なんだ、模範解答両方。にやけちゃう。いただきます。うんふん。9時半くらいまでしようかなって思ってます。ご飯食べるの見守ってもらおうと思って。一緒にバナナ食べる。かわいい。食べよう。あ、今ご飯食べてる？一緒やん。うんうん。サラダだけというか、サラダになんかなんやろこれ、なんかご飯みたいなの入ってるから実質ご飯。うん。私も最近お芋3杯目飲んできましたって。追いつかれた。私もまだ今3杯目止まりやな。ちょっとお腹が痛い痛いなっちゃってストップしてる。うん。話したいことたくさんあるのでお話券たくさん券取りましたって。え、嬉しい。話そうね。明日は劇場公演や。うん。明日台風？
なん？関東？明日なんや。台風来るっていうニュースは見ててんけど。うさぎみたい。ごめんね、うるさくて咀嚼音が。関東に来んの？今日ずんちゃんに似た可愛い女の子とすれ違いました。お、私ちゃん、どこですれ違った？関東来んねんや。何時頃なんやろ来るの。何食べてんの？サラダ食べてるよ。ずんちゃんとすれ違ったら泣くやって。あら、ずんちゃん可愛いだって。ずんちゃんなかなか外出えへんからすれ違えるかな。なんかね、写真撮りに行ってたり、ちょっとお出かけしたりとか、お出かけしてそのついでに写真撮ったりとか、そういう時かな。お仕事とそうやってなんかお出かけする時くらいしか外、まあお出かけする時って全部そうか、月に数回のお出かけデー以外本当に外に出へんから、なかなか会えへんかも。でも見かけたら声かけてくださったりするの嬉しいよ。わ、芸能人みたいってなる。
最近はでも多分すれ違ってってなって終わって、後からインスタの DM とかでメッセージをくださることが多い。そうお写真は撮れないかもやねんけど、話することはできるから声かけてね。意外とね、なんかそのまんまで歩いてる。そのまま。でも昔はめっちゃ原宿とか行ってたから、めっちゃ声かけてもらえることが多くてめっちゃ嬉しかった記憶ある。やっぱ東京出てきたばっかりやから、もう原宿、しかもすごいその当時原宿、今もやけどその当時すごい原宿が流行ってた気がして、それでめっちゃ行ってた。週に何回も行ったりとかしてたから。しかもその当時さ、なんかイメージをつけたくて、スタッフさんにも自分のね、だからピンク色のお洋服でツインテールで、よくもう私服でもずっといたから、そうとても分かりやすくて、人といたらずんちゃんがいるとバレやすいから嫌やって言われた。そう、うん、10代の頃はめっちゃ原宿行ってた。竹下通りめっちゃ観光してた、何回も何回も。そう、綿あめ食べたり、チーズハットグとか食べたり、タピオカ飲んだり、クレープ食べたり、可愛いお洋服買ったりとか、可愛い髪飾り買ったり、いろいろしてたね。コロナ前の方が声が大きい人が多かった気がする。なんか分からへんけど、なんかずんちゃんですかってめっちゃ声かけてもらえることが多くて昔嬉しかった。有名人やんとか言って、めっちゃさ、めっちゃミーハー。
でもさ、ほんまになんか限りなく感覚がその地元にいた時と変わらへんから、今でも不思議な気持ち、声かけてもらったりすると嬉しい。だからありがとうございますって思って、うん、みはやか嬉しい声かけてもらえるの。だから今でもコールしてもらえたりとか、自分のグッズ持ってもらえたりとか嬉しい。そう、地元にいる時はもうまんまで歩いてるから、近所の人に「鈴葉ちゃん」って話しかけられる「お久しぶりです」って言って、このさ、お話し会ない期間さ、なんかどうにかしてほしいね。ずっと食べてるね、ごめんね、もうちょいね。ほんまにどうにかしてほしい。10月になったしね。私事ですが、来週からパートの勤務時間が伸びることになりましてで、いいこと？大変そうやな。
体調に無理せず。パート頑張って、無理せずね。でもオンラインお話し会は言うてあと1ヶ月後くらい。今日って何日？日付感覚ないやん。7日か。17の振り替えの話また忘れてた。もう何かスケジュール来てないからめっちゃ忘れちゃう。ほんまにあるんかな。あるよな。スケジュールの連絡が来てなくて不安。あるんかな。10月は3週連続でずんちゃんに会えるオンライン武道館現地、最高じゃない。仕事のスケジュール入ってなかったら遊びの予定とか立てちゃいそう。うん、昨日かこの前かファンの方に教えてもらったからすぐ予定に入れた。びっくりした、何か落ちた。お箸かな。何？ごちそうさまでした。何が落ちたんやろ。見てくる。
冷蔵庫が開いてた。怖、危なかった。危ない危ない。ごちそうさまでした。美味しかったよ。美味しかった。気づいてよかった。それな。なんかファンの方からのめっちゃ素敵なものもらったの。なかった。なんか紫陽花のやつかな。わ、すごい、紫陽花もらった。なにこれ。あ、どうやってのこれ。これからお風呂シェアで。どうやってするん。すごい。すごい可愛い。こういうこと。すごくない？よいしょ。うん？かゆっ。すごい。アジサイみたい。いや、アジサイか。ずんちゃんがメールでいっぱいアジサイ送ってくれたから、アジサイ好きな。ほんま？やった。これならずっと見られるね、アジサイ。あ、ギフトありがとう。ジェラピケありがとう。そう、ジェラピケの毛布。これなら枯れへんね。かわいい。なんかさ、サキさんの卒業公演のお花もかわいかった。かすみ草。かすみ草って季節いつの。でもさ、あれ野生で咲いてないよな多分。あのね、これからはね、金木犀が楽しみ。金木犀大好きなの。それが楽しみで生きる。みんなは？さきさんのイメージにぴったりよな、金木犀。間違えた、かすみそ。危ない。かすみ草って道端に咲いてんのかな。金木犀の季節だよ。金木犀はね、お花っていうより匂いが好き。そう、くしゃみです。お風呂溜めようかな。お風呂溜めてもいい？
スミソウは5月から8月にかけて開花する。そうなんや。え、道端に咲いてんの。かすみ草ってあれってなんなんやろな。作り物どうやってできんのやろ。今日は朝肌寒くて秋を感じた。おお、いいね。もう最近朝起きられたことないっていう話だけさせてもらおうか。咲いてないか。そりゃそうよな。そうでそう、でも今日は朝と呼べる時間に起きられたの。うわー、台風来るんか。もう気圧で死ぬやん。明日起きられるかな。あー、雨とか本当に苦手。台風とか今日は早起き。紅葉の季節だね。うん、楽しみやな。街が秋っぽくなるかな。こんばんは。ずんちゃんの好きなお花は？なんやろう。なんか色味気にせず思うのはアジサイとキンモクセイとカスミソウが好きやけど、なんやろな、ピンクとかのお花も好き。桜もすごい好きやし、そやな。そんな感じ。まあ、アジサイがズバ抜けて好きかな。めっちゃ可愛くて、なんか風船みたいで好き。アジサイさ、めっちゃ好きって言い始めたやん。でさ、あ、チューリップも大好き。そしたらさ、みんながアジサイ好きになってくれてめっちゃ嬉しい。かわいい。アジサイめっちゃ送ってくれたり、アジサイいっぱい乗せてくれたりしているのが可愛くて仕方がない、みんな。だから来年の梅雨の季節も楽しみ。これからはだからこの秋はあの金木犀を、みんなが金木犀の匂い嗅いだよって送ってくれるのが楽しみ。アジサイがプリントされた傘とかあんねや。どんなん？えって調べられるんかな。そんなんあんの？めっちゃ可愛いやん。アジサイ見るとズンちゃんだってなる。嬉しい。え、ほんまや、可愛い。なにこれ。アジサイ柄の傘やって、お前 SNS で話題。アジサイの傘かわいい。アジサイ傘、あとね、あれも気になっててんな、クラゲ、クラゲの傘。なんかあるよな、クラゲの傘めっちゃ話題になってたやつ。あ、これかわいい。あの傘ごとクラゲになってんの、かわいい。これそう、傘がねまんまクラゲになってんの、水色の。それもなんかツイッターで見たんかな、
それで見て可愛いって思って見てた。傘さすのが楽しみになる。そうよな。でもアジサイはなんかその季節にすごくよるから、季節によるというか、そのほんまに一番綺麗に咲いてる時期が短いし、咲くまでも時間がかかるから、なんか一番綺麗な時期に見に行くのめっちゃ難しい。来年はなんか鎌倉かどっかにあるアジサイのやつ見に行きたい。お花が大好きなの。こんばんは。あの握手会とお話し会受付中ですので、ぜひ待ってるよ待ってるで。10月の20何日やったっけ、あれ握手会が一部残りわずかになっております。ぜひ。ひまわりも好き、ひまわりも好きやけど、好き、めっちゃ好きやで、けどやっぱアジサイとかキンモクセイとかの方が好き。チューリップとか、チューリップも大好き、かわいいよね。そう、なんやろな、水色とかピンクとかそういう系の色が好き。キンモクセイはでもオレンジか。アジサイはピンクが好きだよ。でも青とかも好き。ずんちゃんのおかげで季節のお花チェックする習慣ついて嬉しい。ほんま？いっぱいメールとかで言ってくわ。ネモフィラは好き？そのさ、ネモフィラってなんなん？場所の名前？あのさ、あるよな、お花いっぱいある場所。あれ行ってみたいわ。10月28の5分。そう、10月28の5分だ。残りわずかなので、握手会ぜひ。そう、お花大好きやで。キノコありがとう。家にお花飾ってる？14日ゆいりちゃんと共演しましょうやって。何、どういうこと？なんかあるん？なんか鳴ってる音が。何？なんかポチポチ鳴ってるけど、なんやろ。まあ、いっか。
つんちゃんつんちゃん。インスタの動画可愛すぎたよ。ありがとう。見た？なんか TikTok でさ、好評やったから載せてみたけど。どう？ですって。コスモス可愛いよね。名前が好き。コスモス。夢より長く君と話したい。憧れのペラペラペラ。明日は公演楽しみや。ひなこの卒業公演だ。おー寂しい。めちゃめかゆい。急に目薬しよう。あ、10月28の午後追加で申し越した。かわいい。ありがとう。申し込みしてくれたん。目薬さしました。ずいちゃん目がバッチリしてるやって。そうやで、だって今な目薬打ったんやもん。バッチリしたで。何分までする？30分までしようかな。どう？いい？1時間くらいかなと思ってたよ。最近髪の毛がサラサラで嬉しいわ。シャンプーが合っているのか。ヘアオイルが合っているのか。とても嬉しいです。明日もみんな気をつけてな。台風やから。関東やけど。シャンプーって買えたりする？うん、なんか定期的に良さそうなものを買って買える。買って買える。買える。迷っているの私といて。愛の口目指しだけさせじみと。ほーてててらてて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 たんたんたんてたたたたたててふふ。もうなんか全然忘れてる。
の王国中で一番美しい女は私以外に誰なんだ。さあなんちゃらららかじゃらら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 らなんかもう一個あったの。一番ダンダンテテテテテテダンダンダン忘れたな。頭を洗うとき OK ポーズして3本指で洗うといいらしい。こう合ってるかこうなん。サーボテンとゴールドラスタンダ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 ン照りつける太陽の下土砂降りの汗をダダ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 。あ、忘れたな。サーボテンとゴールドの下でダダダダフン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 下土砂降り。何だっけ。間違いなくここにいるよ。目を伏せてても拒絶しているのじゃなく不器用なだけ。間違いなく待っているよ。忘れられても君とはまるで違う自分に炎上。いきなり風が吹き抜け。やったことない。炎上路線。なんかまなかちゃんとくるみちゃんのハモリがめっちゃうまかったのと、さきちゃんもめっちゃうまかったの覚えてる。っていうかさきちゃんってめっちゃ歌うまいの知ってる？みんな。私さきちゃんのね歌声めっちゃ好き。なんかねマイクに声が乗る人が好きで、アイドルが好きで、なんかアイドルのなんていうかな、でもアイドルの歌のうまさでもない、なんかめっちゃうまい、普通にそういう域を超えてるうまさやねんけど、なんか歌って踊っててもマイクに声が通りやすい声の人が好きで、だからさきちゃんとか道枝さきちゃんとかキアラさんとかの歌声も好き。くるみちゃんも好き。あのアイドルっぽい鼻にかかった声っぽい声がすごい好き。なんかアイドルって感じ。そう、っていう感じです。よし、ということで順位発表していきます。13位 YP アトマーク台湾さん、おおきに。12位ドラドラさん、おおきに。11位ユッチッチーさん、おおきに。10位シューちゃん、おおきに。9位秋月さん、おおきに。8位タレさん、おおきに。7位フィニッシャーハッシュタグズンちゃんを選抜へさん、おおきに。6位フスックスアトマークズンちゃんズさん、おおきに。5位マルさん、おおきに。4位タモーちゃん、おおきに。3位マロさん、おおきに。2位グワヒさん、おおきに。1位はサトミンさんです。おおきに。まいどー、おおきに。ありがとう。そしてサトミンさん1位おめでとう。そしてたくさんのギフトもありがとう。ハートとかキノコとか見えてたよ。そしてたくさんのお星様やコメントもありがとうございました。またちょっとお仕事落ち着いたらまた配信しますので待っててね。明日公演頑張ります。
じゃあみんなおやすみ。バイバイ。またね。明日気をつけてね、みんな。パチ。バイバイ。またね。おやすみ。